どうも、せいかです。はい。最近、ドンキの中歩いてたら、いいもん見つけたんで、開封の儀っていうのをね、やろうと思います。それは、これ、ボーンコンダクションっていう、ワイヤレスイヤホンなのよ。なんで、気になったかっていうと、これなのよ。骨伝導ワイヤレスイヤホン。やばくない？ベートーベンじゃんと思って。ベートーベン体験できんのと思って。で、そう、気になったんです。なんかわかんないけど、史上初みたいな、業界初みたいな、書いてあって、高いのだと1万8000。で、これは5、6000かな、値段は。色は、4色ぐらいありました。なんか骨伝導イヤホンがどういうものか全然わかんないから体験したいなと思って5、6000のをね買いました。骨伝導イヤホンって最近できたんと思って、まあ、業界初みたいな見出しになってたから、まあ、最近できたんだろうけど、まあ、ざっとなんかネット調べたら3年前ぐらいいやなんかワイヤレス骨伝導イヤホンできてるらしい。でもなんかその時はまだ開発段階だから1個何万とか2万3万とか普通にして売ってたみたいな感じらしい。そうだからドンキとかに売り出したのは最近っていうことなのかな。そうそう、ドンキマニアのね私がやっぱ見たことないなって思ったからね、これを今開けていこうと思います。開けます。開ける前に箱はこういう感じで、裏はこういう箱、結構頑丈な箱に入ってて、裏はこういう感じかな。これは耳の外にね、つけるのよ。まあ、骨伝導だから、ここの横を取り付けんじゃない？から、なんか、集中して聞きたいときは、あのノイズキャンセリングが特化してていいと思うんですけど、私ボクシングやってるんですけど、ボクシングジムで、なんかシャドウとかが終わって、筋トレできるスペースみたいなのがあるね。でもそこでなんかノイズキャンセリングのまま音楽聴いてるとなんかトレーナーさんの声とかが全然聞こえなくて無視しちゃう時があってそれ良くないなと思って、ちょっとこれ使いたいよねやっぱ。はい、開けまーす。まあ、外の散歩しながらイヤホン聞いてたら危ないじゃん。それでなんか、まあ、どれだけね使えるんかなと思って開けまーす。おお、シンプル、シンプルやね。赤です、赤、私は赤です。なくしちゃうから、黒とかだと。これだけ形はこんな。どうなん？とりあえずこれとこれが入ってました。ちょっとサムネ撮るか、サムネ、サムネ。マジ？マジ？なんもないわ。これとこれと説明書とかない。マジでこれそんなわけある？そんなわけないよね。あ、あったわ、ありました。こんなね、この間にいっぱい入ってました。入ってるものはこれは耳栓、充電器、説明書ですね。
説明書をねちょっとパッと読もうと思います、ね、ちょっと今つけました。こうやってね、まあじゃあ実験していこうと思います。まずね EDM を聞いてみましょう。めっちゃ聞こえるわ。うん、まあめっちゃ聞こえるし、別に音質が悪いとも思わないし、変な感じも別にしないかな。じゃあ次はヒップホップがちゃんと聞こえるか。別に歌詞が聞こえないとかも別にないな。え、だってこれ聞こえないもんね。と、音漏れする？聞こえる？この近くだったらでも聞こえちゃうな。この距離、音大きかったら聞こえるやん。音半分にしたら音漏れはしないな、うん、でも音半分にしたらさ音ちっちゃいじゃんね。もっといい方法ないか。これ合ってる？これ合ってる？クラシックをね聞いてみようと思う。うん、いやクラシックも綺麗に聞こえます。音をやっぱ半分以上増やにすると音漏れしますね。最後ラジオはねちゃんと聞こえるのか。これ違法アップロードかな。あんま良くないやつなんでけど、オードリーのオールナイトニッポンを聞いてみます。めっちゃラジオが一番クリアに聞こえるかも。なんでだろう。声が問題なく聞こえるってことかな。はい、ということでね、今 EDM、ヒップホップ、クラシック、ラジオをねちゃんと聞こえるかどうか試してみました。結果音量を結構でかくすると音漏れはしました。だから電車とかじゃ使いにくいのかもしれない。でもジムとかで音漏れしないなって確認してこうやってつけるのは全然ありかな。あと散歩中だったらね、外の音がまあまあうるさいとかだったらちょっとぐらい音漏れしてもまあ周りは別に聞こえないというか。そう、これのねすごいところは、これはここにプラスマイナス充電器の他にここはタッチスクリーン、なんていうの、平面がタッチで反応するってことになってるのよ。まず電話が来た時にポンって叩いたら応答、電話を終わらすときもドンって押したら終わるみたいです。はい、今日は骨伝導ワイヤレスイヤホンの実験でした。はい、よかったら買ってみてください。これからもねいろんなシリーズが出て性能が良くなってみたいなことになったら嬉しいですね。いっぱい